新聞になんか注意勧告みたいに載ってたんですけど、どこだっけ、これだ。なんかね、かぐまんのかぐまん地域で学校が複数の学校がね窃盗にあったらしいんですよ。どのくらいの学校にそういう風に入ったかは書かれてないんですけど、全然複数回盗難が盗難があったって書かれてるんで、ね、それを気をつけてくださいみたいに書いてあるんだけど、学校あっちこっちのかぐまん地域の学校であったらしいんだけど、カメラもなかった。学校だからね、学校なのにカメラもなかった。どういうこっちゃっていう感じなんだけど、国でやってる地域でやってるものでしょ。サイパンの普通のプライベートスクールじゃなくて公共の学校だと思うんですよ。そういうとこに全然カメラがなくて、で私のところに強盗入った人たちはほぼほぼかぐまん3っていうとこだったらしいんですよ、捕まったのが。そこに住んでる人たちで、この間殺人事件であったのも、殺人事件だがまだ決まってないんだ。中国の人が殺されたのはどこだったっけな。あれもかぐまんだったと思うんですけど、でこの間検視に出されてるっていう人、ビジネスマンの人もかぐまんだった気がするんですよね。かぐまんって実際どこなんだろうって思って見てみたら、ラウラウベイの周り、ラウラウベイゴルフリゾート、あの辺の周りみたいで、ちょっとね、私が思ってた場所とは違ったんですけど、もっとぐーっと奥行った場所なんだと思って、どこだっけ、マップマップを用意しといたんだけど、なくなっちゃった。あれ、ここにこうネットからマップを出す方法が分かんないからな。ちょっと待ってね。マップ、あれ入れといたのになくなっちゃった。ダメだ、探せない。これじゃあれね、どこに行っちゃったの。さっきね、そこにBluetooth は問題なくこう言ってくれるんですけど、Bluetooth じゃないもの、普通のファイルを送ろうとするとパソコンには全然言ってくんないんですよ。なんだかわからない状態なんですけど、状況がね、明日ちょっとパソコン一回見てみようと思ってるんですけど、ちょっと待ってね。写真を Bluetooth で送信、写真を Bluetooth で送信、これを Bluetooth で送信なら行くんだろうな。ちょっと待ってくださいね。あれ、やっぱりあるな。どこにあるの。やっぱり入ってる。パソコンに入ってる。どこにあるの。
かな。あ、これだね。こうあれどうやってやったらなるのかな。引き伸ばしちゃダメなのね。引き伸ばしちゃうとダメなのね。画面に合わせる。これで見える？私にはちょっと見えないの。小さすぎて見えないんだけど、小さすぎて見えない。これ Google マップの映像なんですけど、見えるかな。見える？見えない。ナバルさん見えません。ナバルさんは何で見てんのかな。パソコンで見てます？パソコンで見てるともしかしたら見えるのかな。パソコンで見てないで携帯で見てたりすると見えないかもしれないね。ナバルさんスマホなんだ。やっぱ見えないね。スマホじゃ見えないかもしれないんですけど、この海に近く左側にちょっと緑色になってるところが Google マップでラウラベゴルフリゾート、あそこなんですけど、その上と右上と右側が全部カグマンっていう場所なんですよ。カグマン1、2、3みたいな。それでその辺がだから、その辺からうちの方にまで強盗とか来てるから、この辺に基地があるんだと思うんですけどね。私の商品売ってたのもこの辺の人だったんで、結局学校から盗んだりなんだりするものって多分パソコンとか電子機器、今時の学校はそういうものね使ってるから、お金になるもの、多少でもお金結構いいもの使ってんのかな、やっぱり。もしかしたら。でね、なるさんこんばんは。いつもありがとうございます。そういうパソコンとかそういうものを学校とかで使ってるから、そういうのを盗まれたんだと思うんですけど、ね、そういうのを買う人がいなきゃ盗まないんだから、盗んでもどうにもならないんだから。で通報のお願いはね書いてあるんだけど、そういう通報のお願いっていうか、不審な人を見たら通報してねみたいな感じでは書いてあるんだけど、そうじゃなくてやっぱりもっとね厳しいこと書かないとここまで来たらいけないと思うんだよね。こんな状態のところで公共の学校とかにもカメラがついてなくて、それでステーブルコイン発行できると思います？こういう地域が複数の学校が入られたって書いてあるからね。本当に公的機関だからちょっとマイルドになりがちなんだけど、本来あるべきはもうね、
盗まれたものだと知りながら購入することは犯罪ですとか、そこにもう一言付け加えるとかした方がいいと思うんだよね。もうじゃないと、だってみんな買ってるから盗みに行くわけだから、そういう闇がありすぎ、ね、不審な安値での電子機器やそういうものを買わないでくださいって、買わずに直ちに通報してくださいとか書かないと、これはちょっとねダメだと思うんだよね。だって過去にこういう風に買った方の人が逮捕されたとか、そういう記録がないんだよね、調べた限り。裁判の中でね、買った側が買った側がそういう買った方も犯罪なはずなんだから、そういうのがないっていうのがね、なるさんまた窃盗そうみたいですね。なんかね、このね今地図で出してるこの地域の方のなるさん、こっちの方は行ってないんだよね、多分。フォービデンアイランドとか行ってないもんね。行ってない方だと思うんですよ。行ってないところ、今回サイパン来た時には行ってないところの地域で複数、今日の新聞に今日のインターネットに書いてあったんだけど、複数の地域で学校が狙われて、複数の学校ね、が狙われて窃盗されたらしいんですよ。でね、これを見る限りではだからカメラとかないのかなっていう感じ。防犯カメラとか何もなくて、公的な場だよ、公的。私立とかじゃなくてプライベートな学校とかじゃないんだよね。このサイパンでやってる学校とかにそういう風に入られたらしくて、複数っていうのがまたねちょっと微妙だよね。とにかく買い手がいるから盗む価値があるわけだからさ、市場に出回っても誰も通報しないわけでしょ。結局自分の欲しいものは買っちゃう、そういう体制がこの島にはあるわけだから、こんな小さい島でねそういうことがあるっていうことが本当おかしいよ。なるさんクレッションマーク、そうまたあったんですよ。ねえ、本当に盗むなだけじゃもうどうにもならない島になってるから、もう買うな売るな、買ってそれを売る人なんてもうとりあえずもう犯罪なんだから、とにかく買うな売るなもほんと含めて押さえつけないと効果が出ないよね、これじゃ。過去にはね、ほんと一応調べた限りでは売ってる方、こういうのを売ってる方が捕まったとかいうあれがないのね。だってこの間の韓国の銅像、韓国の慰霊碑みたいな銅像ね、それだって盗まれちゃって、いや見つかったらしいけど、それを買ったところがあるわけでしょ。そこが通報したのか、その時の記事は警察官が行ってっていうようなことを書いてあったような気がするけど、ちょっと確かじゃないけどね。ほんとそういうね、
買うな売るなを制御しなきゃこの島絶対無理だよね。でね、もう一つすっごいなんかね、もう胸がすっごい締め付けられるようなコメントが入ってたのを、これマリアナスバラエティに載ってたんだけど、そのコメントに書いてあったのが、もうね全く私と同じような状況で、それちょっと読んでもいい？ちょっとね涙出ちゃうよ、こんなの。これがね常習犯のやることだ。本来なら法律で15年の実刑になるはずなんだよ。だって盗品の売買は重大な連邦犯罪で、しかもこれは計画的な組織犯罪だろ。で必ず盗品を買うやつもいる。これってもう立派な犯罪組織じゃないか。でも結局のところ地元の刑務所で数ヶ月だけ、しかもメニューが選べてて温かいシャワーまである。こんなん罰じゃなくて州が払うバケーションだろう。繰り返さない理由がどこにある。俺のアパートを荒らしたやつらはたった9ヶ月だった。俺はほぼ全てを失ってホームレスになったのに、あいつらは高級車で裁判所に来て有料弁護士つけてさ。で俺は国選弁護士に助けを求めろって。人生めちゃくちゃにされたのに今でも保証の1セントすらもらってないよ。繰り返さない理由があるか。何が止めるんだよって怒ってるコメントがあったのね。ちょっとこれマリアナ・スパラエティさんを見て、そこに英語の文章が書いてあるんで、これは翻訳で翻訳しちゃったんであれだけど、もう怒りマックス。真面目に生きてきた人が理不尽に被害を受けて、加害者は軽く扱われてることへの本当強い憤り感じるよね、こんなのね。だから本当に私と全く同じような感じだったから、このね裁判所に来て有料弁護士を連れてね来たっていう、高級車で乗りつけて、本当やっぱりそうなんだなって思ったよね。いやだから私だけじゃなく、やっぱこういうふうに思ってる人もいて、思ってるっていうかそう考えてる人もいてね、闇組織だって組織犯罪だっていうのを感じてる人が普通にいるのに、警察がこれ感じないわけないでしょ。感じてなかったらあまりにもアホじゃないのって思うよね。本当にちょっとね、警察は絶対知ってて捕まえてないんだと思われるんだよね、私なんかも。この間だって呼び出しされて行ったけど、AG オフィスにわざわざガソリン代かけて2回も3回も行ってるのに、結局何の返事も得られずまた帰ってきたわけで、ほんとね、また待ってくださいって1週間待ってくださいの、もうどんだけ待ってるっていう感じなんだよね。ずっと待ってるけど何の音沙汰もないので、連絡したってここ強盗が起きてからずっとだよね。何回も連絡しても、私から連絡してもバケーションだとか、AG オフィスの人がだよ、バケーションでいないとか、そのうち連絡するとか、そういう返事なのね。
本当に仕事してないとしか思えないんだよね。もう1週間待ってくれって言ってからもうすぐ1ヶ月経っちゃうからね。あれ4月の22とかだったから、私行ったのが、そこから1週間待ってくださいって言われて、また待ってんだけど全然だし、警察だって何の連絡もないしね。ちゃんと調べますって言ってから、ちゃんと調べますって言ったのがあれも4月だから、4月から全く連絡なし。3月か。マリアナなんだっけ、フェスティバルがあった時、フレームツリーフェスティバルの時だから、明けの月曜日に警察とミーティングして、警察のトップとミーティングして、で1週間待ってくださいっていう状態だったんだけど、何も連絡なし。こんなさ、島がさ、ステーブルコイン作れると思う？ほんとさ、なるさん、いやーって、ほんとね、この地域なんだよね。その捕まった人たちは、タカさん、組織的なのみんな分かってるよ。みんな分かっててもみんな何にもしないわけだからね。みんな分かってるってみんな分かってるんだ。もうさ、このコメント見て、他にもいっぱいコメント来てんだけど、全てが本当にもう現地の捜査のやり方とかをバカにした感じで書いてあったよね。なんかね、なんて書いてあったっけな。ココナッツなんとかって書いてある。ココナッツスマートココナッツスマートなんとかって書いてあったんだよな。それが結構なんかバカにしたい意味らしいんだけど、どこに書いてあったっけな。どこだ。ココナッツスパーティーズって書いてあったの。ここだ。それが頭のいいふりをしてる地元のお偉いさんたちっていう意味を指す言葉らしくて、ちょっと皮肉っぽく言ってる。監視体制の甘さとか地元政府との無能さを揶揄してる感じみたいなんだよね。そのココナッツスパーティーズっていう言葉がアメリカの人なのかな、それともここのサイパンの茶物の人なんだかはわからないけど、そういうふうに書いてあるね。ほんとさ、カメラがついてないっていうのもあれだけど、こんなのどっかしらに売りに行って、でもそれがサイパンの中で売られるのか、それがまたすぐにどっかに輸送されてしまうのか。輸送までかけたら取れないよな。シルバーとかね、あれなら例えば韓国に持ってって売るとか、
小さいものがいっぱいとかだから結構利益は出ると思うけど、パソコンとかなんかね、もうなかなかそういうわけにいかないもんね。だからサイパングアムの中で処理されるぐらいだと思うんだよね。南の島があるか、ポンペイとかあっちもあるな。あっちもあるのか。向こうだとね、需要があったりするもんね。でもな、ポンペイとかパラオとかはインターネット、アマゾンとか普通に確か届くんだよね。サイパンは結構届かないところが多いんだけど、パラオとかもまた別になってて、郵送とか結構手際よくつくらしいんだよな。サイパンだけね、なんかこう陥没地みたいな状態になってるんだよね。島から島へ、タカさん、そうね、島から島へね。一応だからマリアナスバラエティさんは今日緊急事態みたいな感じで多分出したんだと思うんだけど、そのページをなんか縮小みたいな感じで貼り付けてある状態のページだったから、後で興味のある方は見てみてください。サイパンマリアナスバラエティって調べれば出てくるから。このコメント読んだらね、本当にこの人がそういう目に遭ってるんだな。でも合ってるんだろうな、こんなことを書くって。バケーションだよって、たった9ヶ月だって15年の実刑になるはずなのに、ひどいよね。私のところの強盗は立件されてないんだけど、まだその犯人はそいつらなのよ。私のうちに入ったって言ってるわけだから、そいつらなんだけど、その人たちは7年って言ってたからな。他の事件で捕まって7年で、多分半分以下で出てくるって検事さんが言ってたから。で、知り合いの人はそんなの1年もいないよって言ってたから、7年でしょ。本当の刑は7年で、この人のコメントにある人の刑は15年っていう実刑だったはずなのに、9ヶ月で出てきちゃってるっていうことだから、私の場合の事件の人は1ヶ月ぐらいで出てくるって計算になっちゃうよね。そうするとだから1ヶ月ぐらいで出てきちゃうってことになっちゃうよ、本当に。やだね、本当に。こんな状態で何が世界初のステーブルコインとか作るとか意味が分かんないよね、本当に。その辺にその辺にいたりするわけだよ。だからなるさん、本当にこんなのがうろうじゃいるから、強盗とか窃盗が。だって今回のこの小学校じゃない、学校もう捕まってないみたいだからね。買う人がね、もちろん盗む人はもちろん良くないけど、
買う人がね、買う人がいるから、こういう本当にこの人がコメントでそういうね被害に遭ってるんだったら、私本当にここにコメントを打ちたかったんだけど、もしかしたら私の場合もほらもういろいろ被害を受けてるから、こういうのが釣りコメント、フィッシングコメントの可能性もあるからさ、そんなとこに下手に書くのも怖いから書かなかったけど、書いてないけどね、いろんな変なのがフォロワーにいたりするわけだからさ、ちょっと怖いなと思ってるんだけど、このねラウラウゴルフ場の周りだよね。特にこのフォービデンアイランドのとこに私の犯人たちはその辺に散らばっていたのが捕まったらしいんだよね。でこの間の亡くなった方、何で亡くなったかわかんないけど、その方たちもこの辺のフォービデンアイランドの手前のとこ、この辺はね昔からねちょっと危険な地域って言われてたところなんだけど、本当に危険じゃんって思うよね。見える？なるさん見える？ナバルさんは見えないって言ってたけど、地図見えないかな、やっぱり見えるの？見えるの？そう、見えるか。そう、この辺ね。なるさんこの間行ってないからよかったですね。こっちの方にふらふらと女子3人で行かないで、女子3人とお付きの方1人とで行かないでよかったですよね。ほんとね、危ういよね、こんなのね。みんなコメントとかでもみんな知ってたりするわけだから、これほんとさね、大人なんか2万人とかいるかないないかなのよ、ここの島って。大人、あとはみんな子供、ちっちゃい子とかもう合わさって5万人じゃないな、4万6千何人って書いてあったな、今年のあれで調査で。その中で大人って言ったら2万人ぐらいでしょ。2万人ぐらいの人の中で数人がもうこういう声を上げたりしてるわけだから、それでいて警察が知らないわけがないし、だって私の12年前の事件だって警察官知ってるんだから、その犯人の名前を。たまたま買い物行った時に昔ポリスだった人に会って、あの人誰だったっけって名前聞いたら、あいつだよっていうぐらい知ってるわけだからさ、本当だったら絶対に知ってるんだって。それなのに誰も言わないからね。本当に誰もそれを突き止めようとはしない。だからね、多分政治家とかそういうお偉いさんとかの絡みがあってやらないんじゃないかななんて思うよね。そういう風に感じてしまうのは仕方ないことだと思うんだけど、本当にね、この辺の地域はかなり危ないみたいです。夜は行かないようにね。ラウラウ、でも夜ここの辺の人たちが夜こうガラパンとかに出てきて、
そういうことを行ってるわけだから、ガラパンやうちの方やいろんなとこに、まあね、車で1時間ぐらいのところだからさ、どこ行くのでも、どこ行くのにも1時間ぐらいのところなんで、ね、日本みたいに何時間もかかるようなとこじゃないからさ、ほんと吹っ飛ばしていったら本当にすぐなところだから、どこ行くのもそういうところでこういうことが起きてるわけだからさ、なんでね体制を変えようとしないのかなって。昨日の新聞にも出てた、若い人たちがやっぱり新しい体制に持っていこうとすると、昔の人たちはストップを入れるっていう体制が、やっぱりそれがねちゃんと円滑に回らない、新しい方向に行かない原因なんだなと思ったよね。ありえないもんね。だって日本も変な風に動いたりもしてるけど、ここほどではないよね。ここはね本当に全く機能してないのと同じだからね。この間も前の動画ぐらいで警察の警察が来た時のビデオを流したと思うけど、家の中入ってくるのも土足でしょ。それに手袋もしてない、強盗に入られた家に手袋もしない土足で入ってくるっていうの見たことないでしょ。普通だったら足のカバーをかけて手袋をして入っていくのが通常だから、だからね、証拠がないとかって、証拠がないから捕まえられないっていうんじゃなくて、証拠を作らないんだよね。証拠を作らないから、うんちだって捨てたんだからさ、うちのトイレにはうんちも取っていかないからね、何の役にも立たないって言って、その言葉もちゃんとビデオに入ってるからさ、本当おかしいよね。 DNA の検査がないからそんなの取っても仕方ないって言ってたからね。ちょっとありえないんだよね。 DNA の検査はだって血液検査と同じようにさ、どっかに送れば、グアムとかハワイとかに送ればできる話なのに、それをしないっていうのは捕まえる気がないっていうことだからね。こういう犯罪を軽視してるっていう証だよね。でこのコメントにある人も戦ったみたいだけど、結局はね、自分はもう強盗に入られてお金もなくなっちゃって、弁護士も雇えなくて国選で、相手の犯人は自分でつけた有料の弁護士を連れてきてって言ってたもん。いや、書いてあるけどさ、本当に心が痛くなる。こういうのね、高級車で乗りつけてって、本当こういう世界があっていいのかなって、そろそろ変えなきゃいけない時代だと思わない？もう2025年だよ。本当にさ、これじゃ国際的に信用がなくなるよね。ステーブルコインだって、もし本当にうまくいくんなら、うまくいくでいい方向に行くんならいいけど、こういうことで、こういうのって結構大きいことだと思うの。信用がなくなったらステーブルコインだってうまくいくものも、もしね、うまくいくものでもうまくいかないよね、これじゃ。本当に大手だって、大手なんか特にこの間誰だっけ、深夜さんが言ってたのかな、誰かが言ってたけど、
こんなところに大手は今の状態じゃ投資しないっていうようなこと言ってたけど、本当にそうだと思うよね。投資そんなことを考えるやつはアホだみたいなこと言ってた人がいたけど、本当にその通りだと思えるわ。なんでね、分かってることを分かってる人たちがいるのに、多分いるんだよ、そこに。もうこの人たちだろうなっていうのはバレバレだって。捕まった名前がみんなローカルだったからね。私の強盗の犯人とされる人たち、証拠が不十分だとか言ってたけど、なんで銀行詐欺までやっといて証拠が不十分なのかが意味わからないよね。もうね、とにかくなんつったらいいの、こういうの。タカさん本気でやらないな。やらないね。本当にやらないですね、全く。本気で全くやらないですね。ローカルは守られてる。ね、ほんとそうだって。その犯人と思われる人たち、実刑を今違う刑で違うあれで捕まってるんだけど、本当だけど、この人が書くように15年の刑が9ヶ月で出てきちゃってるんだったら、多分1ヶ月ぐらいで出てきちゃうぐらいの刑だと思うんだよね。で、他から聞いたのでも、なんか保釈金を結局払う、なんかね、すごい保釈金がすごい安くなるらしいんですよ。家とかを担保に入れてポンって借りたりして、なんて言ってたかな、ちょっと聞いたんだけどな、この間な。でそれですぐ出てきちゃうんだよって、だから何の意味もないんだよって裁判の中ではって言ってた。こんなの本当に組織的犯罪なんだから。みんなローカルの名前だったもんね。その辺にいるっていうか、議員さんの中にもいる名前だったもん。その捕まった犯人たちが新聞に時々こう出てくるでしょ、いろんな名前が、ローカルの名前が。議員さんとかそういう偉い人とはみんなローカルだから、もともとの地元の人で、捕まってるのも地元の人だかなんだか分かんないけど、多分地元の人なんだよね。この間検事さんが言うには地元の人って言ってたけど、名前が名字が同じだったりするのいっぱいいるから、同じ名字の人が分かんないんだよね。だからこの間もうちに来た警察官と私の12年前の犯人と同じ名字だったり、もうすごい怖いもんね、そういうの。名前なんですかって聞くと、その名前、12年前の犯人の名前と同じだったりすると、もうそっから口が聞けなくなっちゃう、その人と。だってもしかしたら親戚とかね、兄弟とかそういう可能性もあるわけだから、分かんないけど、どれだけ
同じ名字の人でどれだけのコミュニティがあるのかは分かんないから、本当に近い同じ名前で本当に近い人なのか遠いって言ったら同じ島の中に同じ名前でいたら多分何かしらつながってる関係なんじゃないかなとは思うんだよね。だからそういうほら日本だと兄弟やなんだっけ第三親兄弟どこまでだっけ調べて、そこに犯罪者がいるとそういう立場にはつけないとかっていうのがあるよね。そういうのサイパンないんじゃないかなって思うんだよね。ああいうのなんて言うんだろう。Google に聞いてみよう。 OK Google。 警察官とか公的な場所で働いちゃう。警察官ちょっとちゃんと聞いてよ。警察官や政治家になるためには何神道まで調べてダメだったら働けないの？警察官や政治家になるための身辺調査についてですね。結論から言うと、何神道まで調べてダメだったら働けないという明確な基準は項には示されていません。ないんだ。しかしそれぞれに異なる性質があります。警察官の場合、警察官は公益性の高い職務であり、高い倫理観と信頼性が求められます。そのため採用試験において身辺調査が行われることが一般的です。調査の範囲、一般的に3神道以内の親族、近、兄弟姉妹、祖父母、曽祖父母、叔父、叔母、甥、姪などが調査の対象となる可能性があると言われています。調査内三神道なんだね。三神道までなんだ。三神道までそういう犯罪者がいたりすると、そういうとこには働けませんよっていうことになるんだね。なるほど。それが身辺調査なんだね。サイパンそういうのないよね、多分。どこまであるんだかわかんないけど、三なんて言ったっけ三頭身、違う三頭身って言ったね。三頭身って言ったよね。三頭身まで働けない。三頭身まで身辺調査が必要で、警察官やなんかは働けないっていうことがあるけど、北マリアナ諸島 CNMI ではどうなんですかね。これでバックグラウンドチェックはある。 FBI や地元警察によるバックグラウンドチェックが必須です。前科、犯罪歴、ドラッグテストなど。でもこれは本人のみが対象なんだって。 CNMI では家族に関する制限は基本的にない。日本のように三神道まで身分調査して反社とのつながりを確認するという制度はありません。もし親族に犯罪歴があったとしても、本人が関与していない限り不合格になるとは限らないケースが一般的です。公職にある人の中にも親族に問題のある人はいる。
実際 CNN では政治家や公務員、時には警察関係者の身内が何らかの事件に関与することもあります。しかしそれによって本人が職を失うことは非常に稀です。よほどのスキャンダルにならない限りだって。そうなんだ。結構なあなあなんですね。なあなあというか、なんて言ったらいいのか今。ねえ、なんだろうね。ちょっと言葉を失っちゃいますね、こんなの見ると。CNN 前ではそういう調査は行われないと。行われたとしても本人がやらない限り、本人がその犯罪に加担してない限り三親等とか関係ないと。ちょっとこれはちょっとびっくりですね。言葉を失っちゃいますね。タカさん、やはりなと。マシさん、ズルズルじゃない？ねえ、だからさっき言ったように兄弟とか兄弟がだから犯人でもいいわけだよね。もうスキャンダルにならなければ、大きなことに問題になってなければ、兄弟でも何でも OK ってことで、本人じゃなければ。すごい怖いね、これね。日本だったらね、その政治家の人の三親等になんか問題あったり、警察官の三親等に問題あったりしたら、もうまずダメでしょ。それがないんだよ。だからサイパンはそういうことがないっていうんだから、ちょっとびっくりだよね。ちょっと待ってください。少々お待ちください。少々お待ちを。すいません。ねえ、すごい状態ですよね。ズルズルだよね。そういうのも考えるとちょっとびっくりなことだらけなんだけど、今の時代そういうのが法律とかもすぐ調べられるっていうのがちょっと便利なところだななんて思ったりもするんだけど、そういうのも OK なんだもんね今。兄弟が犯人であっても、兄弟はさすがにあれかもしれないけど、スキャンダルにならなきゃ全然
OK だっていう意味だよね、きっと。すごいなんかこういうのを調べてると本当にすごい変な島なんだなって思うよね。なるさん、お姉さん来てないの？来てないですね、まだね、いらしてないですよ。いや本当にちょっとびっくりしちゃいますね。いや今の時代こういうのがすぐ調べられちゃうから余計にこう、昔はねこんなのなかなかじゃないけど調べられないめんどくさい状態だったから、そんなに目の当たりにしなかったんだけど、今の時代は本当にすぐ調べられちゃうからね。逆にちょっとセンセーショナルっていうか、ちょっとショックというか、こんなんなんだっていうのがバレバレになっちゃうっていうのかな。だからなんだね、犯人が名字が同じだったり、議員さんとね同じだったり、そういうことが本当に多いの。だからなんだね。すごい小さなコミュニティの中だったからそれが許されてきたわけだよね。でもそういうのもね、少し変えていくとかなんとかっていうのを見直すとか、そういうとこも見直すとかしてくんないとあれだよね。もうその人たちがさ、例えばうちの一族にはそういう変な犯人は絶対に作らないとかっていう、なんていうの、その自信と誇りと思っててくれる人たちならいいんだけど、そうじゃないってことだもんね。そうなったとしても議員さんとかそういうものにはすぐ慣れちゃうっていうことだもんね。いやー恐ろしいわ、なんか、本当にね。ちょっと待ってね、ちょっとごめんなさい。ちょっと待ってね、もうすいません。でそういうあれが規則がないっていうのがちょっとおかしいよね。グアムもないのかな、グアムもないのか調べてみよう。グアムもあるのかな、そういうの。グアムではどうでしょうか。ちょっとグアムだよ、グアム。違う。CNMI の公職者で家族に問題のある人がいた例などもご紹介できます。ご希望ですか？はいだな、これ。はい、お願いします。これ音声で流しちゃまずいね。ちょっと一回消しておこう。とね、音声でも流しちゃうとまずいから。北マリアナでは警察官や公務員の採用に際して本人の犯罪歴や適正に関する厳格な審査が行われますが、親族の犯罪歴が直接的に採用に影響することは基本的にありません。ちょ
っと待って、読んでからじゃないと読み上げられないな。これは大丈夫。 CNMI では警察官や公務員の採用時に以下のような審査が行われます。指紋による犯罪歴の確認、性犯罪者登録の確認、ネグレスト登録の確認、幼児童虐待の確認、年次警察証明書の提出。なんだそれ。サーティフィケートってことかな。本人の的確性や信頼性を評価するために行われます。親族の犯罪歴に関する影響、基本的にありませんと。本人の親族が犯罪に関与していた場合、共犯や隠蔽など本人が直接関与していた場合は当然ながら採用に影響しますって。それ以外は影響しませんと。うわ、らしいですね。親族の犯罪が法的に大きな問題となっている場合は、採用になることも影響が受ける可能性があるんだって。実際の事例、ちょっと待って、実際の事例、まあとにかく本人だけなんだね。実際の事例が知りたい方は後で Google に聞いてみてください。Google さんに聞くと出てきます。そうらしいですね。だから結構身辺調査を3親等まで行っちゃうと、そういうふうに警察官になる人もなんかいなくなっちゃったりするかもしれないっていうことでしないのかもしれないし、そこの意図はわからないよね。やっぱりコミュニティが小さいからっていうことっていうのが重要なところなんだろうね、多分。まだ地図が出てた。ごめんなさい、なるさん。どうやって信じるの？信じられないから、これどうやって消すの？この地図を。あれ、ここか。どうやって信じるのはね、難しいですよ。だから信じられないから、私なんかはだから鬱に入っていっちゃったわけで、人が信じられなくなっちゃって、だからもう誰を信じていいのか分かんなくなっちゃったんですよ。だから今ね、これを読んだらなんか納得って思うのは、だからどこに行ってもその当時12年前チャモロ相手に戦うことはできませんって戦うことはできませんなんて、そんな優しい言葉ではなかったけどね、そう言われ続けてきて、でなおかつ今もそういう風な体制にはなっていないっていうのはもう明確に言えることだと思うの。私はそういう状態に陥ってるからね。今でもそういう影響があるんじゃないかと思う。個人個人の人はね、もちろん今の昔の人より全然いい感じなのよ。一人一人は真面目にちゃんと対応してくれるんだけど、結局それをまた上に持ってったりすると、それはできないんじゃないっていうことになるんじゃないかなと。ここは想像だけどね。だからこういうふうに連絡が来ないとか、
日本でいう検察から今連絡が来てない。検事さん、検察だよね。検察から連絡が来てないっていうことだよね。検察に呼び出しがあって、私の場合はね、呼び出しがあって、その状況を聞いて話して、で1週間待ってくださいがもう1年半っていう状態で、この間やっとまた話が進むと思ったら、また1週間待ってくださいって言われて、1週間待ってくださいがもうそろそろ1ヶ月っていう状態になってるから、もうこのずるずるさどうしましょうって感じだよね。信じるっていうことはできないって。だからこの間だって人が来て警察官だって言ったって信じられないじゃない。この間ね、5月21日だよね、あれ。5月21日だ、2週間ぐらい経つかな、あの時のビデオだってね。人の家に入ってきて私に物を聞きに来たはずなの。物を聞きに来たはずでうちに入ってきたはずでしょ、あの人で。警察官だって言ってるでしょ。なのに私に物を聞かないで帰っちゃったんだからね。サイパンコさんこんばんは。そのちっちゃい文字禁止だってば、サイパンコさん。サイパンコさんこのちっちゃい文字ね見えないんだからいつもありがとうございます。こんばんは。遅かったですね今日は。サイパンコさんほんと今日はうねさん来ないのうねさん来ないの。うねさんね来ないみたいですね。うねさんどこ行ったんでしょう。うねさんは皆さん来ないのって言われるとすごく困っちゃうんですけど、私ね。だからサイパンコさんはどこから聞いてたかな。今日はねカグマン地域のところに、カグマン地域の学校に、複数の学校に窃盗集団が入ってなんかいろいろ持ってかれちゃったらしいんですよ。その話をしてたんですけどね、パソコン機器とかそういうものを盗まれたんじゃないかなと思うんですけど、買う人がいるからこの島よ。ちっちゃいうねさん、ちっちゃいよ、見えないよ。なんだそれ。わは見える、最後のわ。なるさんこんばんはだうねさんこんばんは。うねさんいつもありがとうございます。タブレット泥棒、そうだね。うねさんタブレットか、今の時代。そっか、学校にあるのはパソコンっていうよりタブレットか。タブレットは自分で持って帰るんじゃないの、あれ。違うのかな。学校に置いてあるだよね、学校にも今の時代。だそういう機器が盗まれたんじゃないかなと思うね。複数の学校って書いてあったけど、
未来さんこんばんは。こんばんは。なるさんにのが早いんだもんね、こんばんはっていうのがね。寂しい、ちょっと寂しいですね。なるさんいいですね。なるさん足長いからなって。いやそういうのがあって、でもね、学校に監視カメラないのって感じだよね、今時。そんな複数も入られちゃうなんて。日本の学校はありますよね、監視カメラ。ないのかなあ、ないのかな、どうだろう。ありそうなもんだけど、あるとことないところとあるのかな。でもとにかくこれ、もうやる人はもちろんのことね、泥棒をやる人はもちろんのことだけど、買う人をちょっと取り締まらないとね、もうちょっと強い言葉で新聞とかも、新聞っていうかあれ DPS から出てきたものが貼り付けてあったんだろうけど、 DPS ってポリスね、ポリスももっと言わないとダメだよね。買うのも犯罪ですぐらいの。ちょっと仕事があれでこれで今に至ります。仕事があれだったんですね。遅れてすまん。ありがとうございます皆さん。いつもありがとうございます。仕事があれだったんですね。なるほどね。本当にね、ちょっとね、これはおかしすぎる状態にあると思われるんですよね。全くなんかね、まあなんか田舎の地域とかっていうと叩かれそうだけど、日本の田舎の地域とかでもこういう、あれまだ出てる、あれ消したよね私。あれおかしい、私の YouTube またあれこれしてたもんで、あれでこれしてたんですね皆さんね。忙しい中ありがとうございます。あれでこれしてたんですね。ほんとね、これね、こんな地域が本当にそんなステーブルコインとか出してる場合じゃないし、信用性全くゼロだと思いません？こんな状態の地域がね、世界初のなんて、アメリカ初のなんて言ってる場合じゃないだろうって。ごめんなさいって。いやありがとう皆さんね、お忙しい中来ていただいてね。風呂で寝てました。ありえない。これはどの文言にありえないなんだ、なるさん。風呂で寝てましたのすぐに入ったもんね今ね。私の言ってたことにありえないだよね多分ね。そうだよね。そういうことだよね。私のあれを聞いて寝てたわけじゃないよね、お風呂の中でね。そういうんじゃないですよね。なるさん、お風呂睡眠お風呂睡眠、お風呂睡眠って危ないんだよね。そういえばお風呂で寝ちゃうと危ないんだよ。溺れて死んじゃうからやめてくださいね。
風呂睡眠いいなあ。湯船に浸かりたいですね。本当にゆっくりとあったかいお風呂に。温泉とかね、最高ですよね、日本はね。そういえばもうそろそろ暑い時期、そろそろ梅雨だ。日本はサイパンも雨季に入るはず。雨季だよね。雨季になるんだよな。もう雲が本当に夏の雲で、日没がね7時ぐらい、夜7時ぐらいまで明るくなってきた。超ふやけて手がパーのままよねさ、もうふやけまくったんですね。お風呂で寝ちゃって。まさか私の配信を聞きながら寝てたわけじゃないですよね。そうするとちょっとね、本当の睡眠チャンネルになっちゃうからね。本当のそういうチャンネルになっちゃうからね。危ないですよ、お風呂で寝ちゃうのは。お風呂に寝ると溺れちゃうっていう人いるでしょ。酔っ払ってお風呂で寝ちゃうとやばいのか。お風呂でね寝ちゃうのはやめてください。危ないです。おやすみチャンネル？違うって。おやすみチャンネルじゃないって。明日はねちょっとねパソコンをねもう一回クリアにしようと思ってるんですよ。どうしても USB だと Bluetooth だと行くんですけど USB で行ってくんないんです。なるさんがうねさん来てないのくらいからここ入りました。なるさんが結構前じゃないですかそれだったらお風呂で寝てたんちゃうの。そんでその時間結構前だよね、それ言ったの。なるさんが言ったのさっき結構前だから、それで入っててお風呂で寝ちゃったとかある？言ったんです。それで本当におやすみチャンネルになっちゃうね。本当にね、もうちょっと体勢をね本当にね変えてほしいよね。私もパソコンを明日一回クリアにしようと思ってるんで、ちょっとクリアにして。手がふやけて操作不能でした。あらら、操作不能だったのね。もうお風呂とかでね本当は溺れちゃうのが一番困っちゃうから、溺れたりなんか転んだりっていうのが困っちゃうんでね、気をつけてください。いや本当ね、USB でファイルを送ろうとするといかないんですよ。で Bluetooth で写真とかはまだね行くんだけど、ビデオのファイルだともうじーっと固まったまま動かなくなっちゃうんで、どうしちゃったのかなって、またパソコンなんかあったかなっていう状態なんで、明日は綺麗にちょっと一回する日で、明日はねライブ配信一回お休み、日曜日だからちょうどいいかな、お休みして
と思ってるんですけど、まあもし早くやれるようなら治ればっていうか、またね、暇だったらやらなきゃやり始めちゃうかもしれないんですけど、パソコンが悪いと思いますよ。他に何のあれはないと思う。他にね、出た言われるかと今思った。未来は悪くないです。未来じゃない。私のやり方はだって毎日変わってないから、やり方が悪いわけじゃないと思う。違うと思うんだよな。私のやり方は毎日変わってないのね。だから私のやり方ではないと思う。パソコン君になんか問題が発生してるとしか思えないんだよね。だって Bluetooth なら行くんだもん。普通の写真とかはスクショとかはひょいって行くんだけど、せっかく撮ったビデオが行かないの。こんな悲しいことはない、本当に。ちょっと明日はお掃除、パソコンお掃除しようかなと思って。姉さんパソコンは分かりません。姉さんパソコンは分からないんだよね。になるさん、懐かしいガラパンみたいなんて、懐かしいって何日前よ。懐かしいガラパン、何日前、どのくらいまだ1週間経ってないよね。1週間まだ経ってないからね、なるさんね。ちょっと待ってね。ちょっとお待ちください。すいません。日本は梅雨入りしたのかな。そういえばまだしてないのかな。6月だから梅雨入りしてもおかしくないよね。 OK Google 日本は梅雨入りした？現在の情報によると、日本は地域によって梅雨入りしているところと、これから梅雨入りするところがあります。九州南部では5月16日に梅雨入りしており、これは統計史上初めて全国で最も早い梅雨入りとなりました。沖縄と奄美はそれぞれ5月22日頃、5月19日頃に梅雨入りしましたが、平年よりは遅い梅雨入りでした。九州北部、四国は明日5月16日に梅雨入りして、あれ、うねさん土砂降りなの日本。あれ梅雨入り初めてなんだ。全国で最も早い梅雨入りとなりましたって。5月16日で早いんだ。どんどん北に来てるんだね。関東は6月9日？嘘なんだ。6月9日から10日にかけて梅雨入りだってよ、関東。もうすぐじゃん。来週
え、雨降ってんの今？降ってないと、9日ってだって明日明後日くらいじゃないね。明後日、うねさん明後日くらいじゃないって。そうね、明後日くらいに梅雨入りって、もう雨降ってないと梅雨入りってなんないんじゃないの？そんなことないの？先にこう雨が続いて、ああもう梅雨入りなんだねっていう頃に梅雨入り宣言ってされるんじゃなかったっけ？違った？違ったかな？梅雨入りか。またね、梅雨が明けて今年の夏は日本はめちゃくちゃ暑くなるっていう風にニュースで言ってたけど、またサイパンより暑い夏が日本には来るんじゃないかっていう。ねえ、サイパンでも暑くてしょうがないのに、日本はなんかそれ以上に暑い。前だけど、もうずいぶん前だけど、日本がやっぱり暑くて暑くて、でサイパンに来た人がサイパン涼しいって言ってたもんな。もうずいぶん前の話だけど、10年ぐらい前だけど、もっと前か、12年12、3年前の話だけど、そう言ってた人がいましたね。日本のが暑いよって、サイパンのが全然涼しいって。今はね、でも暑い、本当に暑い。なんだろう、ムシムシした暑さ。今日はムシムシっとしてるな。いつもはなんかもう最近はなんか焼けつくような暑さだったんだけど、ちょっとだから雨降ったからかな。梅雨入りするとね、雨がしとしとぐらいの感じは全然続いて OK なんだけど、ザーザー降りが続くのもまたね、ちょっと困っちゃうんだけど、1日2日ぐらいならいいけどね。風はいらないけどね、絶対に。そうサイパンは台風が怖いから風はいらない、絶対にいらない。風はやめてって感じ。雨だけにしてってもう台風とか熱帯とか来ると、もう風は絶対やめてって思うの。うちなんかはちょっと高台になってたりするから、風がね、ガラパンで吹くの風とちょっと違うのよ。めちゃくちゃ吹いてるように感じるのね。すんごい台風に感じるから、そういうの困っちゃうからね、本当に。うちに昔西の窓がドカーンってもうね、7メートルぐらい飛んできたことがあるもんね。アルミサッシごと。ほんと風は怖い。だから風だけはやめてほしい。風は勘弁です。台風怖いからね、本当に。台風だけはやだな。この辺のね、ヤシの木とかも頭全部なくなっちゃう状態になってましたからね、台風の時。
つくしがいっぱいある状態になってましたよね。台風の時はね、ほんとひどいから。なるさん、サイパン台風の時しかニュースにならないそうですよね。そうですよね。でもあんまりなニュースにならないでしょ。台風になってもほぼなんか1回とかどっかのニュースで流れたら終わりっていう感じだよね。サイパンの台風のニュースは。グアムの時は結構やってるけど、サイパンのニュースはね、ちょろってやって終わっちゃう。帰れなくなった人たくさんいたでしょ。いたよね、あの時は。だって空港が、前回の時は空港がめちゃくちゃになったから、あの時は空港閉鎖になったでしょ。で1週間ぐらい空港閉鎖になったんじゃないかな、あれ。台風難民がだから出ちゃった状態だよね、あの時はね。その前の時は台風ひどかったけど、その時もすごいひどかったけど、空港はね大丈夫だったんだよね、その時は。前回の台風は空港もひどくて、あっち空港の方が被害が大きかったのかな、あの時は。電信柱がバタバタ倒れてね。韓国はお姉さん、韓国は飛行機出したのに日本は救済なかったもんね。韓国は飛行機出したの？あれなんだっけ、台風ユツだよね、ユツ。韓国は飛行機出したんだ。日本は救済なかったんだ。さ、不思議なのは、日本ってグアムで何かあるとすぐニュースになるのに、だけどサイパンで何かあってもなかなかじゃないけど、殺人事件のかもしれないっていう、なんだっけ、姉妹がいなくなった事件の時、あの時もかなり遅かったからね、日本で流れるの。ちょこって流して大きいことになったけど、サイパンのニュースってなんか流れないんだよね。日本人はお迎えなしだったの、韓国の人はお迎えあったんだ。わーお、なんでだろう、日本ってなんで。Google に聞いてみようか。なんて聞けばいいんだこれって。なんて聞けばいいんだ。サイパン OK Google。 日本はサイパンで何かあってもあまりニュースに日本自体がしないと思うんだけど、それはなぜ？日本においてサイパン関連のニュースが少ないと感じる理由はいくつか考えられます。1、地理的・政治的距離と関係性の変化。サイパンはかつて日本の委任統治領であり、第二次世界大戦では激戦地となりました。そのため歴史的には日本と深い関わりがありましたが、戦後はアメリカの自治領となっています。現在の日本とサイパンの関係は主に観光に限定されており、政治的・経済的に日本の国内に大きな影響を及ぼすような出来事が少ないため、ニュースとしての優先順位が低くなりがちです。2、じゃあなぜグアムはすぐニュースになるの？サイパンと比べてグアムがニュースになりやすいのはいくつかの明確な理由があります。1、日本人観光客数の違いと観光産業への影響。グアムなるほどね、コロナ禍で減少したものの、観光客が多い2019から年にはか。
年間約68.4万人の日本人がグアムを訪れていました。現在も回復途上にあり、2023年は約13.6万人、2024年は約20.8万人と回復傾向にあります。グアムの主要産業の一つは観光業であり、日本人観光客はグアム経済に大きく貢献しています。サイパン、かつては日本人観光客が多数を占めていましたが、現在は激減し、ホテルやレストランで日本人に出会うことが稀なほどです。ピーク時には年間45日本は捨てたなってねさね、そういうことなんだね。なんかまあ観光客の差でニュースの差もあれなのかなっていう感じがありますね。本当サイパンのニュースって、そうですね、まさにその通りです。日本人観光客のもういいって本当にサイパンのニュースって日本ではなかなかじゃないけど流れないんですよ。なんかあっても、台風でもあんだけでっかい台風であんだけめちゃくちゃになったのになかなかじゃないけど流れないし、流れてもちょっと本当どっかの一応各局やるけど1回ぐらいって感じ。グアムのことだと何回も流すって感じなのに、これの差は何なんだろうなって思ってたんだけど、観光客の差か皆さん日本は捨てたなんてね、本当にね日本は流さないよね、サイパンのニュース。ほら澤田泰治が亡くなった時だって流さないでしょ。支援なかった、何にもないから気にも何にもないもんなんだろうなって思っちゃってた、普通に。澤田泰治がほら亡くなった時だってやんなかったでしょ、ニュースで。あの辺だって三浦さんの時はやったけどね、さすがに。まあね、なんでやんないんだろうなっていつもね思うことが多かったですね。観光客だけのことじゃないと思うんだけどね、私はね、多分私が思うにね。やっぱなんか第二次世界大戦の後のなんかがあんのかなって。天皇陛下がいらしたのも戦後60年の時だったっけ。結構遅かったじゃない。それまではいらっしゃらなかったから、なんかあるのかなって感じだったよね。それを Google に聞いても教えてくれないと思うから、多分。いやだけどね、多分支援なかったと思うけど、いつもね、ルネさんないものだと思ってるからね。だって昔ね、これ言ったかな、 YouTube で言ったよな。ユツの前の時の台風の時も赤十字が支援来たって4時間とか並んでもらったのはバケツ、子供が使うバケツと潮干狩りみたいなプラスチックのセットみたいなのとか万歳の何よねさ、万歳の慰霊碑にガムがすごい、なんかあったね、ガムだかいたずらだかなんとかっていうの、あったあれ流れてたんだ。あれ流れてたんだ。今回の韓国のは流れてないの？その万歳の韓国の慰霊碑
慰霊碑の銅像が土台からばっこり切られて泥棒されたのは流れてなかった？あれはひどいけどね、銅像とか持ってっちゃう。中国と韓国の仕業。そうなんだ。万歳の慰霊碑のガム？あら、それはひどいわ。観光客の仕業だったんだ。いや、いつぐらいの話だろう。私多分絶頂期に死んでる時の話かもしれない。慰霊碑の7割が噛んだガムだったよって。そんなには私なんかちょっと覚えてるけど、そんなひどかったの？多分ね、絶頂期にもうね、うつまっしぐらの時だったんじゃないかな、多分。実際に見たの？あら、本当にガムだらけ？コロナ前？コロナ前で、コロナの私は2年前ぐらいからもう絶頂期に入っちゃってるから、コロナの2年前ぐらいにお店閉めて絶頂期に入り始めてた子かな、多分。コロナの直前だったらもうほぼ何も自分では考えれない時あれはかなり頭にきたの姉さん。そうなの？そうなんだ。すごかったんだ。じゃあ、ちょっと待ってね。にゃんにゃん何してんの？ちょっとお待ちください。すいません。にゃんにゃん何してんの？あれ、やだ、何してんのね。すいません、お待たせしました。またやっちゃった。なるさん、ニュースでやってたのしか記憶にないけどねってね。まあそんなに流れたのかな。まあ私は全然知らない。
全然っていうか、まあその事件があったことは知ってるけど、なんか慰霊碑にやられたっていうのは知ってるけどね。泥棒もさすがに石は持っていかないみたいだよね。韓国のは銅像だったから持ってったみたいだよね。お金になるから。ナイさん、映像は見てないか。あ、そうなんだ。まああんまりね、サイパンとか気にしないでしょ。だって前は。だから分かんないわよね。もう前だからサイパンってほんとね、日本はね、あんまりニュースにすることあんまりないんだよね。三浦さんの時は散々やってたけどね。三浦さんの時はうちなんかも報道の人がいっぱい来て、めちゃくちゃ来てて、そのファイルを一生懸命インターネットで送ろうとしてたよね。あの時代のインターネットで、うちのお店とかで、うちのお店意外と早いのを入れてたから、結構うちのお店に集中したりしてたことがあった。インタビューもされたな。その時の弁護士さんが、三浦さん側についてる弁護士さんの一人が、私昔うちで使ってた弁護士さんだったので、ちょっと聞かれたりしたインタビューがあったな。そのくらいしか覚えてないけど、だから分かんないな。まああれも相当昔だもんね。もう20年ぐらい経つでしょ。もっと経つのかな。20年ぐらいかな。あれはアメリカで三浦さんは亡くなったんだもんね。サイパンで亡くなったわけじゃないもんね。そうだよな。でも日本のニュース、日本でない、サイパンのニュースってほぼほぼ日本で流れないから、ちょっと不思議に思うよね。でも銃撃の時も流れたかな。ちょっとニュースになったぐらいかな。なってないのかな。分かんないな。なるさん、銃撃グアムでしょ。銃撃グアムもあったよね。グアムもあったね、そういえばね。いつだったかは忘れちゃったけど、あれ銃撃だったっけ。なんかホテルロードのとこで、あれも銃撃か。サイパン、グアムは知ってるんだ。サイパンのは知らない。サイパンでもあったのよ。10年前ぐらいかな、やっぱり。射撃場から射撃場の人がどっか逃げ回ったんだよね。
なんか撃ったかなんかして逃げ回って空港の方で捕まったみたいな、よく覚えてないんだけど、そういうようなことがあったの。サイパンでもそういう銃撃っていうのがあった。グアムは知ってるだなさ。うねさんいなくなった。うねさん寝た、いきなり。だんだんこの時間になってくるとね、だんだんみんな寝始めるからな。いやね、もうどのくらい前なのだ、もう10年以上経つんじゃないかな。グアムのやつも10年ぐらい経つんじゃないか、もっと経つのかな。あ、サイパンコさんいるよいた。グアムもサイパンもありましたよね、銃撃とかいうなんだっけあれ、射撃場から、カラバンの射撃場からあの辺で撃ったかなんかしてどっか逃げて空港の方で捕まったっていう事件でしたよね。いや、よく覚えてないわ。グアムはデューティーフリーかなんかの前で乱射したとかいう事件ですよね、確か。うる覚えだわ。あんまりよく覚えてないけど、そういうのがありましたね。サイパンは今射撃場は1箇所って言ってたな。屋外の射撃場。あ、この間も話したよね。10発で160ドルっていうやつね。めちゃくちゃ高いよね。姉さんも眠くなってきたのかな、もうそろそろ。お風呂も入ったしっていう状態で、みんな寝たのかな。みんな寝たもしかしてだんだん寝る時間だよね、そろそろね、きっと。みんな全然コメントをしてくれなくなっちゃったコメントがなくなってきちゃったもんね。もうこんな時間なのね。みんな寝てくるよね。だんだん眠くなってる時間だよね。もうナバルさんなんか寝ちゃってるでしょ、きっと。タカさんとかも寝たかな、きっとまあそんな感じなんですということで、明日は一応ガム写真探してたの。うわー、そんなのあるの？撮ったの？もしかして皆さんが自分で見たから自分で写真撮ってあるのかな。ガム写真で自分でうねさん撮ったのかな。すごいな。そしたら見てみたい。あ、撮ったの？あ、やっぱ自分の目で見たってことなんだね、実際に。映像で実際に見たわけじゃなくて、自分の目で見たんだね。万歳クリフで。あらら、時の人だ。流れについていってるわね。ガム写真あった？ない？
ググると出てくるかもや。ググって後で見てみますね。いやそうなんだね。でもそんな時期があったんだね。で明日はですね、もうパソコンのお掃除が早く終われば、配信したいと思っていますが、パソコンのお掃除が遅いと配信できないかもしれません。またツイッターとフェイスでご連絡します。今日も皆さんありがとうございました。稲さん、なるさん、サイパンコさんタカさん、ナバルさんね、コメントありがとうございます。もしね見てる方よかったら気軽にコメントくださいませ。そんな感じでなんだっけ、よかったらいいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。うねばんこさん、うねぱんこさん、うねぱんこさん、うねぱんこさんね、本当にね、おかしい。もうありがとうございます。いつもありがとうございます。それではまた明日配信できたらします。ちょっとね本当にクリーニングしないとこれいつまでたっても動画を上げられないのがちょっと悔しいので、一生懸命撮ってきてるのに大した動画じゃないんですけどはい、ありがとうございます。皆さんおやすみなさいませ。いつもありがとうです。感謝してます。すいません、失礼します。